皆さんこんにちは、葵です。いつもご視聴をありがとうございます。今日は私のお花見姿をご覧いただきますよ。日本では桜が咲く春に花を見ながらご飯を食べたりお酒を飲むといった風習があります。結局飲んで騒ぎたいだけなんですが、ふと見上げるて桜の花が咲いていると心が落ち着きますよね。ようやく暖かくなりつつあり、春っぽい雰囲気も感じるようになってきました。ですが、もう少し桜が咲くほどには至っていませんよね。もう桜が待ちきれないという方は、この動画を参考にしてくださいね。さて、パトレオンでは年末にさせていただいたアンケートを再度実施しようかと思っています。今回は、直近のメインとサブでのストーリーに登場しました二階堂姉妹を外して実施しますね。また、葵と直美も次のストーリーにはちょっと合わないので除外させていただきますね。またご協力をお願いいたします。各種リンクは動画の説明欄に記載しておきます。一番上に表示されている URL がリンク集となっておりますので、そちらを経由いただくと楽かと思います。それでは今日もごゆっくりご覧ください。